はい、どうも、皆さんこんばんは、モッティです。さあ、今日もやっていきましょう。スプラトゥーン実況プレイということで、もしかして、本日が、スプラトゥーン、シーズン5、パート 50？ マジで嘘？そんなやってますいや、ガチホコばっかりやるつもりだったんですけど、今シーズンね。なんだかんだガチホコが全然出ないっつってね、他のことやってましたけどね。いや、今日は、ガチホコかと思いきや、エリアです。スクスロを使ってやっていきたいと思います。で、気づいたらスクスロをメインヤカよりサバガの方が塗ってるっていう事実に気づいてしまいました。まあ、今日はね、エリアなんでエリア仕様のこの服でいきたいと思います。よろしくお願いします。で、腕前なんですけど、エスプラ83まで上がってます。はい。この前のヤグラロンブラでやったやつなんですけどね。まあ、外地エリア箱フグ仕様のもやっていきましょうか。一応ただ、洗濯機の最高腕前は80ぐらいに一回行ったことはあるので、一応ちゃんと噛み合えばそれぐらいの実力は僕はあると思う。ただ今悩んだんですよ。ロンブラやるか、洗濯機やるか。ロンブラって本当にここ1週間使い始めて、急にフッて上がっただけなんで、ヤグラで。だったらまだ洗濯機の方がカンストした時に説得力あるかなっていう。まあ、余計なね、お世話だと思うんですけど。こっからじゃあ8連勝お前できんのかって。いや、できないなっていう。よし、頑張っていきましょう。多分ね、できない。そんなにね、たやすいもんじゃないよね、世の中ね。はい。はい、とりあえず、左サイド誰も入ってないんで、ここにトンボ投げていく。すぐに入られちゃってるけど、味方が2キル取ってくれるんで、ここはしっかり塗る。しっかり塗っておけばよろしい。素晴らしい。さあ、いやー、開幕ラトリ。ナイス相打ち。素晴らしい。いや、これは素晴らしいですよね。さあ、まあ、これが、いわゆる開幕裏取りが完全に刺さらないいい例ってやつですね。さあ、今飛んでる状態で上を見てました。ナイス？塗りますよ、もちろん。これ、大丈夫でしょ？後ろ大丈夫？後ろ大丈夫だったら、あとは前だけ見てるんだけど、その場所は、どこ？全然どっから飛んできてるか分かんなかった、今のスパショ。全く、すまん。めっちゃ溶けてるわ。めっちゃ溶けてるんだけど。めっちゃ裏取りされてるんだけど。なんだこれは。いや、すげえ味方がめっちゃ強い。いや、そして俺が死ぬんだ。なんなのなんなの何これ何この試合まさか嘘味方強すぎるだろ、味方。マジで何もやってないんだよ。03! 一番上に出さないでください、僕を。皆さんどんだけ闇ってるんですか？僕まだ今日00なんですけど。なんで一番上に表示されてるんですか？やめてください、なんか。晒し物にしないでください。すげえ。なんかめちゃめちゃ強かったな。いやね。まあ、80以上の試合はほぼほぼ出すんで。まあ、こういう試合も。でも動画冒頭のこの試合ってどうなんだよ。ましてやさ、ちょっと今日あれですよね。カンスト説得力がどうたらこうたらみたいな話した上でのこの試合だからね。カンストしても説得力ねえだろっていう。ほんとね。やってられねえよ、マジで。なんなんだよ、カンストって。そのカタカナ4文字、俺好きじゃないね。リペアがいる、珍しい。お、そして、さあ、じゃあ、リッター対決ですか。まあ、どうなることやら。とりあえず、こう、もういつものところに置いておく。前が来ない。ほら、1キル取ってくれる。そして、来ないよ。あれなんでこんな来ないの？みんな高台ってこと？これは強いね。これはきついよ。そういうこと？一応粘ってはいたけど、一発入れたけど、まだ特に状況が変わらない。とりあえず、行くか一回上がるか？一回上がるんだったら上がろうか。タイミング合わなかったわ。一個倒して、リッターがそこにいて、まあ多分これは落ちる。ちょっと一回リッターにそこにいてもらって、
これ入ってるでしょ。いや、まあ、さすがに洗濯機ですからね。爆風あるようなもん。だからー、今俺足踏んでた、今の。マジで。踏んでると思わんかった。嘘や。何、しぶき踏んではなかった。俺、空中にいたと思ったんだけど。気のせいか。そうなんだ。あ、やべえ、洗濯機やった。はい。ちょっとこの位置あんま痛くないんだよな。洗濯機どこ上がってる？来てる。はい、戻って、間に合うかな、これ。間に合わないかも。間に合ったけど。やばい。無理。リッター最後に抱えながらこれを。ですよね。ですよね。あ、そうなりますよね。さあ、どうしようかな。どうしようかな、これは。まだまだエイムがガバいよ、選択肢。とりあえずつけて、相打ちじゃない。はい、ということで、ここから解説実況に入ります。で、まあ、状況は2-1状況で、とりあえずこちらがエリアを取ったということですね。さっきのボールドは自分で打開しまして、後ろから来てるダイナリーを倒して、で、ここ入っちゃうと結構選択機有利なんで、いいですね。さあ、2つ落として、ラス1黒デコとの対決は、ここでインク消えちゃうんだけど、しっかり待ってしっかり倒すと。ここよく押さずに待って、インク回復待ったなって感じですね。で、ここまで来たら結構相手落ちてるんで、ここでちょっと待って、沼やろうと思ったら、いい感じにまず1個刺さる。そして、さあ、また音聞こえたんで、ボム投げた。今度は落ちてこなかったんで、とりあえず、スプリンクラー投げられたけど知らないんで、とりあえず、待ってます。で、右サイド入られてるな、とか、そういうのもお構いなしに、とりあえず、まあ、決めつけられちゃったんで、もう出るしかないと。で、2つ当たったけど入らなくて、下降りてきたタイミングでちょうど降りられたというところですね。ボール7でしたね。さあ、しかし、もうかなりカウントも進んでいて、3対1状況になって、2-1になったけども、これは止まるか、大丈夫かなんてことを言いながら、これでフィニッシュといった感じでした。まあかなり中盤実はそこそこ打開をしていて、その一番打開をしていたタイミングで10秒切れちゃうっていうすごい悲しい試合ではあったんですけども、まあとりあえず、勝ちはしましたよという感じでございました。はい。で、ちょっと録画機器が止まってるのが試合中見えたんで、ここで一回録画を止めまして、で、また録画再開したんで、この続きから録画再開いつも通りの実況でお送りしたいという風に思います。こんな感じで大丈夫ですか？OK ですか。ありがとうございます。はい、ということで、失礼いたしました。とりあえず差し直してみたんですけど、大丈夫かな？一応容量とかも全く問題ないし、いつもと特に変わらないんですけど、なんかここ最近ね、1週間、なんかちょっと調子悪くって、この HDMI でキャプチャーしてるね、Wii U とかキャプチャーしてるやつ、なんかね、たまーに止まるんですよね。で、たまーになんですよね。やだよね、こういうのね。気が散っちゃうやつなんで。スプラトゥーンに全然集中ができないやつなんですよね。いや、キャプボ替えるのはちょっとさすがに辛いっすよ、それは。ダイナモパブロ。なるほど。ちょっとまあ一応試合には集中しましょう。はい。パブロ難しいな、生かすの。ここ。はい。ちょっと最近入りが遅いので。いやー、これは、まあ、そうなるよね。なんかどっちかラグそう。めっちゃどっちかラグそうですね。さあ、これは土日あるあるなのか、はたまたそうはならないのか。あのラピが微妙に強いね。これ行くしかないんです。もうこれ行くしかないよ、ラピある。いやー、この人だな。ちょっとふわっとなったのよ。とりあえずこれで、いやー、落ちちゃった。味方がそのまま地面に落ちちゃったんだ。奈落の底へ突き落とされた、まあ、ラッキーですよね。落ちて、やっぱそうだよね。シャリこれ大丈夫で、まあ多分来るとは思ってた。で、ローラが見てるよ。あ、死んでない。ロラコラがラッキーがそこ塗りに行くのマジで。マジだもったいない。いや、でもいい。
あえてここで、そこ見ててくれてありがとう。マジで。いや、それ辛いよ。それ辛いよ。いやー、2連バリアもっと辛いよ。でもそれに対してスパショを合わせていく味方神がかってるよ。はいよ、はいよ、はいよ、はいよ。あとはどこ上から来たよ。上から大丈夫上から来た。ラスイチかここにいて。はい、ドーン。落ちない。助けてここは死ぬわ。私ここは死ぬわ。助けて。まあ、勝ったんですけど。よっしゃー、オッケー。よし。よかった。いや、左サイドを南抜けてったローラーがいたじゃないですか。あれを味方が見てくれたのがすごい助かった。前に集中できたんで。あそこの通路塞げるのは、洗濯機特有の強さ。ありますよね。いいっすね。よかったですね。まあ、打開してからの安定感はやっぱさすが、ここの洗濯機の強さを、まじまじと見せつけた感はありましたね。いいんじゃないですか。なんでココよりこんなエリアの方が順調なんですか。なんすかね。なんか、あれだよね。一番苦手なルールなはずだよね。なんでそんな苦手なルールなはずなガチエリアがなんかそんな風になっちゃってるんですか。洗濯機のなんか俺の予定と違うんだけど。そのラストフェス直前ぐらいに、矛で感動のカンストを迎え、やったーこれで全ルールカンストしたよみんなーやったー最後のフェス盛り上がろうぜーみたいな、俺は、こう、なんかあれを描いていたような時期が一時期あったような、なかったような。まあなかなか現実はそううまくはいかないってことですよね。まあでもこれはこれでいいんじゃないかなみたいな、そんな感じもする。よし、集まりましたね。さあ、やっていきましょう。まあ、ちょっと時間帯が時間帯なんでマッチングが若干遅めかなっていうところで、ハコフグ。言うて今日3連勝か。動画になってるかどうかわからないけど3連勝か。よし。チェリー。寿司チェリー洗濯機。あれですね。塗りはかなり向こうの方が強いと思うので、そこしっかり対処していかないといけない。さあ、また入ってこない。いや、入ってくる。ディレイでくるよ。今のもったいな。箱に吸われた。ナイスこの辺ナイス。とりあえずエリアだけ取るよ。エリアだけ取って、一回ここだけ塞いどく。俺裏取りは洗濯機はあんま向いてないと思うんですけど、いかないんですけど。さあ、L3! はい。そっち抜ける。死んだナイス。ごめん。1個当てたよ。どこにいるいない。わかんない。ここだな。残ってた。マジか。わかんない。さよなら。よーしとんでもねえボムが当たったんで。そういうやつギリギリかよ。ナイス。一回キックダウンですよ。一回落ち着くターンですね。こういうとこ塗っとく。塗っといて。こっち来る？来ない？いいよ。全然バック待ってるよ。なんか今飛んでかなかった。なんか変な影見えなかった。気のせい。左来ないね。もう完全に右サイ上がってくる？置いといて。おや、味方強すぎ問題、これ。あれ、味方強すぎ問題。相手回線切ってる問題。そんなことないね。味方強すぎ問題。強くね今日。何これ、マジで。何これ強すぎじゃない？マジかよ。なんだよこれ。なんだよこれ。すごっ。やべえ、90代久々に乗った。何これ。信じられないんだけど。そういえばあったな、今シーズン。史上最強の味方っていう。ね。いや、今日だろ、完全に。完全に野良史上最強の味方、今日だろ。マジか。91まで来ちゃったか。いや、ここまでは来れるんだよ。なんだかんだ運で。ほら、今日のモッティみたいに、ここまでは来れるのよ。こっから先なんだよ。そう。そういうこと。そういうことですよ。そんなもんなんですよ、世の中。世の中そういうことですよ。よし。マジか。負けるまでとりあえず普通に取ろう。このまんま。取り続けよう。よーし。ハコフですね。
潮の目の方が個人的にはいいけど、でも、箱フグの方が味方がめっちゃ強くなる法則。リッター、カーボン、はい。まあ、バランスはまずまず。クラスター、はい、まずまず。そうですね。シャフマとカーボンだから、はい、なるほど。そうですね。まあ、ある程度リッター対決にはなる部分は多少あると思うんで、ちょっとリッターさん頑張ってちょうっていう感じで、とりあえず置いといて。あ、マジ？あ、そういうことするまあ、開幕2-1交換はいいんじゃない？あ、しかも味方で作り取って素晴らしい。ナイス。したら、右サイド多分潜られるんで、右サイド取りに行きます。多分、今左サイド固まってる状況なんで、洗濯機は右の方がいいやん。スパッショ。この辺抜け出ちゃって塗り先にあるわ。怖っ。いやー、それ嫌だな。その対面嫌だな。しかもあれでしょ、お互いに手かね。これどっち行けるこっちに行ける。ちょっと塗りやられたくないんで、これは一応取りたいんで。差し込むだけ差し込んで、塗りをどうにかする。シャーがそんなことみんな見てないでやめて。で、スパッショが、あ、後ろ来た。わかりやすい。あ、そういうわさ、どっちわさ。いやー、降りて、カーボンにやられて、マジそれ。あ、うわ、強っ。やじゃるーん。前出るカーボン強いじゃるーん。強い。あ、じゃあ、ぶね。やじゃるーん。強いね。あれ強いね。殴ってるだけだもんね。モグラ叩きだよね、まさに。今日やばくないか？やばいだろ、今日これマジで。すごくない？どんだけ闇ってんの？これで勝率一番下って。大丈夫？マジで。もう、あれ？あんなモグラ叩き、ねえ。なんか、申し訳ねえよな、俺が一番上にいるの。あ、そうな、だから。動画最後までご視聴いただきましてありがとうございました。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。動画の下の赤いボタンポチっていただきたいと思います。ということで、本日、スプラトゥーン第7回フレセン大会のお知らせを動画投稿しております。開催は7月の24日日曜日です。ぜひとも参加される方、しっかり動画見てくださいね。よろしく頼むよ。それではまた明日、あったかくして寝ろよ。ということで、ここから解説実況に入ります。で、まあ、状況は2-1状況で、とりあえずこちらがエリアを取ったということですね。さっきのボールドは自分で打開しまして、後ろから来てるダイナリーを倒して、で、ここ入っちゃうと結構洗濯機有利なんで、いいですね。さあ、2つ落として、ラス1黒デコとの対決は、ここでインク消えちゃうんだけど、しっかり待ってしっかり倒すと。ここよく押さずに待ってインク回復待ったなって感じですね。で、ここまで来たら結構相手落ちてるんで、これちょっと待って、沼やろうと思ったら、いい感じにまず1個刺さる。そして、さあ、また音聞こえたんで、ボム投げた。今度は落ちてこなかったんで、とりあえず、スプリンクラー投げられたこと知らないんで、とりあえず、待ってます。で、右サイド入られてるな、とか、そういうのもお構いなしに、とりあえずマーキングつけられちゃったんで、もう出るしかないと。で、2つ当たったけど入らなくて、下降りてきたタイミングでちょうど降りられたというところですね。ボール7でしたね。さあ、しかし、もうかなりカウントも進んでいて、3対1状況になって、2-1になったけども、これは止まるか、大丈夫か、なんてことを言いながら、これでフィニッシュといった感じでした。まあかなり中盤実はそこそこ打開をしていて、その一番打開をしていたタイミングで10秒切れちゃうっていうすごい悲しい試合ではあったんですけども、まあとりあえず、勝ちはしましたよという感じでございました。はい。で、ちょっと録画機器が止まってるのが試合中見えたんで、ここで一回録画を止めまして、で、また録画再開したんで、この続きから録画再開、いつも通りの実況でお送りしたいという風に思います。こんな感じで大丈夫ですか？OK ですか。ありがとうございます。はい、ということで、失礼いたしました。とりあえず差し直してみたんですけど、大丈夫かな？一応容量とかも全く問題ないし、いつもと特に変わらないんですけど、なんかここ最近ね、1週間、なんかちょっと調子悪くって、この HDMI でキャプチャーしてるね、Wii U とかキャプチャーしてるやつ、なんかね、たまーに止まるんですよね。で、たまーになんですよね。嫌だよね、こういうのね。気が散っちゃうやつなんで。スプラトゥーンに全然集中ができないやつなんですよね。いや、キャプボ替えるのはちょっとさすがに辛いっすよ、それは。ダイナモパブロ。なるほど。ちょっと一応試合には集中しましょう。はい。
パブロか。パブロか。パブロ難しいな、生かすの。ここ。はい。ちょっと最近入りが遅いので。いやー。これは、まあ、そうなるよね。なんかどっちかラグそう。めっちゃどっちかラグそうですね。さあ、これは土日あるあるなのか。はたまたそうはならないのか。あのラピが微妙に強いね。これ行くしかないんだよ。もうこれ行くしかないよ、ラピある。いやー、この人だな。ちょっとふわっとなったのよ。とりあえずこれで、いやー、落ちちゃった。落ちちゃった。味方がそのまま地面に落ちちゃったんだ。奈落の底へ突き落とされた、まあ、ラピですよね。とりあえずエリアだけ取ると。エリアだけ取って、一回ここだけ塞いどく。俺、裏取りは、洗濯機はあんま向いてないと思うってことで、いかないんですけど。さあ、L3! はい。そっち抜ける。はーん。あ、死んだ？ナイス。あー、ごめん。一個当てたよ。どこにいる？いない。わかんない。ここだな。あー、残ってた。マジか。あー、わかんない。さよなら。よーし。とんでもねえボムが当たったんだよ。あ、そういうやつ？あ、ギリギリかよ。ナイス。一回引くターンですよ。一回落ち着くターンですね。こういうとこ塗っとく。塗っといて。こっち来る？来ない？いいよ。全然バック待ってるよ。なんか今飛んでかなかった。なんか変な壁見えなかった。気のせい。左来ないね。完全に右サイ上がってくる？置いといて。おや、味方強すぎ問題、これ。あれ、味方強すぎ問題。相手回線切ってる問題。そんなことないね。味方強すぎ問題。強くね今日。何これ、マジで。何これ強すぎじゃない？マジかよ。なんだよ、これ。なんだよ、これ。すごっ！やべえ、90代久々に乗った。何これ。信じられないんだけど。そういえばあったな、今シーズン。史上最強の味方っていう。ね。いや、今日だろ、完全に。完全に野良史上最強の味方、今日だろ。マジか。91まで来ちゃったか。いや、ここまでは来れるんだよ。なんだかんだ運で。ほら、今日のモッティみたいに、ここまでは来れるのよ。こっから先なんだよ。そう。そういうことですよ。そんなもんなんですよ、世の中。そういうことですよ。よし。マジか。負けるまでとりあえず普通に取ろう。このまんま。取り続けよう。よーし。箱フグですね。塩の目の方が個人的にはいいけど、でも箱フグの方が味方がめっちゃ強くなる。リッターカーボン、はい。まあバランスはまず。プラスター、はい、まず。そうですね。シャフマとカーボンだから、はい、なるほど。そうですね。まあある程度リッター対決にはなる部分は多少あると思うんで、ちょっとリッターさん頑張ってちょうっていう感じで、とりあえず置いといて。マジ？そういうことするー。まあ、開幕2-1交換はいいんじゃない？しかも味方1点取ってくれた素晴らしい。ナイス。したら、右サイド多分潜られるんで、右サイド取りに行きます。多分、今左サイド固まってる状況なんで、洗濯機は右の方がいいやーん。スパッショ。この辺？落ちて、やっぱそうだよね。釣りシャリこれ大丈夫？で、まあ多分来るとは思ってた。で、ローラコラが見てるよ。死んでない。ロラコラがラッキーがそこ塗りに行くの？マジで。マジか！もったいない。いや、でもいい。あえて、ここで、そこ見ててくれてありがとう。マジで。いや、それ辛いよ。いやー、2連バリアもっと辛いよ。でもそれに対してスパショを合わせていく味方神がかってるよ。
はいよ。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 あとはどこ上から来たよ。上から大丈夫上から来た。ラス1かここにいて。はい、ドーン。落ちない。助けてここは死ぬわ私ここは死ぬわ助けて任せたんですけど。よっしゃーオッケーよし。よかった。いや、左サイドを南抜けてったローラーがいたじゃないですか。あれを味方が見てくれたのがすごい助かった。前に集中できたんで。あそこの通路塞げるのは、洗濯機特有の強さ。ありますよね。いいっすね。よかったですね。打開してからの安定感はやっぱさすが、ここの洗濯機の強さを、まじまじと見せつけた感はありましたね。いいんじゃないですか。なんで矛よりこんなエリアの方が順調なんですか。なんすかね。なんか、あれだよね。一番苦手なルールなはずだよね。なんでそんな苦手なルールなはずなガチエリアがなんかそんな風になっちゃってるんですか。洗濯機のなんか俺の予定と違うんだけど。そのラストフェス直前ぐらいに、矛で感動のカンストを迎え、やったーこれで全ルールカンストしたよみんなーやったー最後のフェス盛り上がろうぜーみたいな、俺は、こう、なんかあれを描いていたような時期が一時期あったようななかったような。まあなかなか現実はそううまくはいかないってことですよね。まあでもこれはこれでいいんじゃないかなみたいな、そんな感じもする。よし、集まりましたね。さあ、やっていきましょう。まあ、ちょっと時間帯が時間帯なんでマッチングが若干遅めかなっていうところで、ハコフグ。言うて今日3連勝か。動画になってるかどうかわからないけど3連勝か。よし。チェリー。寿司チェリー洗濯機。あれですね。塗りはかなり向こうの方が強いと思うので、そこしっかり対処していかないといけない。さあ、また入ってこない。いや、入ってくる。ディレイでくるよ。今のもったいな。箱に吸われた。ナイスこれね。ナイス。はい、どうも、皆さんこんばんは、モッティです。さあ、今日もやっていきましょう。スプラトゥーン実況プレイということで、もしかして、本日が、スプラトゥーン、シーズン5、パート 50? マジで嘘そんなやってますいや、ガチホコばっかりやるつもりだったんですけど、今シーズンね。なんだかんだガチホコが全然出ないっつってね、他のことやってましたけどね。いや、今日は、ガチホコかと思いきや、エリアです。スクスロを使ってやっていきたいと思います。で、気づいたらスクスロをメインヤカよりサバカの方が塗ってるっていう事実に気づいてしまいました。まあ、今日はね、エリアなんでエリア仕様のこの服でいきたいと思います。よろしくお願いします。で、腕前なんですけど、エスプラ83まで上がってます。はい。この前のヤグラロンブラでやったやつなんですけどね。まあ、ガチエリアハコフグ仕様のもやっていきましょうか。一応ただ、洗濯機の最高腕前は80ぐらいに一回行ったことはあるので、一応ちゃんと噛み合えばそれぐらいの実力は僕はあると思う。ただ今悩んだんですよ。ロンブラやるか、洗濯機やるか。ロンブラって本当にここ1週間使い始めて、急にフッて上がっただけなんで、ヤグラで。だったらまだ洗濯機の方がカンストした時に説得力あるかなっていう。まあ、余計なね、お世話だと思うんですけど。こっからじゃあ8連勝お前できんのかって。いや、できないなっていう。よし、頑張っていきましょう。多分ね、できないね。そんなにね、たやすいもんじゃないよね、世の中ね。はい。はい、とりあえず、レイサイド誰も入ってないんで、ここにトンボ投げていく。すぐに入られちゃってるけど、味方がニック取ってくれるんで、ここはしっかり塗る。しっかり塗っておけばよろしい。素晴らしい。さあ、いやー、開幕ラトリ。ナイス相打ち。素晴らしい。いや、これは素晴らしいですよね。さあ、まあこれがいわゆる開幕裏取りが完全に刺さらないいい例ってやつですよね。さあ今飛んでる状態で上を見てました。ナイス？塗りますよ、もちろん。これ大丈夫でしょ？後ろ大丈夫？後ろ大丈夫だったら、あとは前だけ見てるんだけど、その場所は、どこ全然どっから飛んできてるか分かんなかった、今のスパショ。全く、すまん。めっちゃ溶けてるわ。めっちゃ溶けてるんだけど。でめっちゃ裏取りされてるんだけど。なんだこれは。いや、すげえ味方がめっちゃ強い。いや、そして俺が死ぬんだ。なんなの何なの何これ
何これ何この試合。まさか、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 嘘嘘嘘味方強すぎるだろ、味方。マジで何もやってないんだよ。03! 一番上に出さないでください、僕を。皆さんどんだけ闇ってるんですか？僕まだ今日00なんですけど。なんで一番上に表示されてるんですか？やめてください、なんか。晒し物にしないでください。すげえ。なんかめちゃめちゃ強かったな。いやね。まあ、80以上の試合はほぼほぼ出すんで。まあ、こういう試合も。でも動画冒頭のこの試合ってどうなんだよ。ましてやさ、ちょっと今日あれですよね。カンスト説得力がどうたらこうたらみたいな話した上でのこの試合だからね。カンストしても説得力ねえだろっていう。ほんとね。やってられねえよ、マジで。なんなんだよ、カンストって。そのカタカナ4文字俺好きじゃないね。リペアがいる、珍しい。お、そして、さあ、じゃあ、リッター対決ですか。まあ、どうなることやら。とりあえず、ボムをいつものところに置いておく。前が来ない。ほら、1キル取ってくれる。そして、来ないよ。来ないよ。あれなんでこんな来ないの？みんな高台ってこと？うー！これは強いね。これはきつい。これはきついよ。そういうこと？一応粘ってはいたけど、一発入れたけど、まだ特に状況が変わらない。とりあえず、行くか一回上がるか一回上がるんだったら上がろうか。タイミング合わなかった。タイミング合わなかったわ。一個倒して、リッターがそこにいて、まあ、多分これは落ちる。ちょっと一回リッターにそこにいてもらって、これ入ってるでしょ。いや、まあ、さすがに洗濯機ですからね。爆風あるようなもん。だからー今俺足踏んでた、今の。マジで。踏んでると思わんかった。嘘や。何、しぶき？踏んではなかった。俺、空中にいたと思ったんだけど。気のせいか？そうなの？やべえ、洗濯機そうやった。はい。ちょっとこの位置あんま痛くないんだよ。洗濯機どこ？上がってる？来てる。はい、戻って、間に合うかな、これ。間に合わないかも。間に合ったけど。やばい。無理。リッター最後に抱えながらこれを。ですよね。ですよね。そうなりますよね。さあ、どうしようかな。これは。まだまだエイムがガバいよ、選択。とりあえずつけて、相打ちじゃない。はい。